皆さんこんばんは、山北典彦と申します。太鼓を作ったりするのが趣味で、これも自分で作ったんですよ。すき焼き大好きです。本当に今日はね、この5万人ぐらいいるんでしょうかね。ありがとうございます。こんな立ち見、大丈夫？皆さん元気ですか？2回してる人大丈夫？ありがとうございます。本当にこんなに聞きに来てくれて嬉しいです。僕たちは北海道から来たんで、まずは1曲目、北海道の自然にいざなおうと思います。北海道の、自然を元に作った歌です。命の歌っていう曲です。新曲です。聴いてください。山の姿いつもより遠く霞み、久しぶりに暖かな光が差す。木の根元の雪だけが丸く溶けて、風はまた土の香り運んでくる。柳